私たちは大体ですね、教会といったらなんていうのかな、ある程度みんな先入観を持っているんですよね。そのプレコンシーブノーションっていうか、教会についてある程度教会はこうあるべきだという先入観大体持っていると思います。私が前の教会って4つか5つぐらいあると思うんですけど、前の教会で日曜日だったのかな、私担任の牧師じゃなかったのでジーンズを履いてた時があったんですね。ジーンズを着てた。そしたらある信徒が私を見てこう言ったんです。あれ、牧師先生なのにスーツ着てなくていいんですかと。日曜日多分その人の頭の中には、牧師は教会では絶対スーツを着てなきゃいけないというような、ある程度の先入観っていうんですかね、そういったものがあったのかもしれません。あとある信徒が教会を訪問して、そうですよ。で、その教会を訪問してこう言ったんだそうですよ。オルガンがないじゃないですか、ここオルガンがないと。意味わかりますか。彼の頭の中には、まあ、教会の中には清い楽器と言われるオルガンが絶対あるべきだというふうに、そういう彼なりの先入観があったようです。で、皆さんの中にも教会に対して持っているその先入観、ステレオタイプがある程度皆さんの中に気づかないうちに定着しているかもしれません。ありますか、皆さん、そういうもの。教会はこうあるべきだ、景色が良すぎてもいけないとか、そういう、まあ、そういう先入観、私の中にも実はあると思います。ある程度教会はこうあるべきだ。でもですね、それを今日はちょっと一旦置いといて、聖書に出てくる、2000年前に出てくる初代教会の姿を一緒に見ていきたいと思います。なので先入観を置いといて見ていきましょう。今日の箇所を見ますとですね、ペンテコステにあった出来事の続きが出てくる箇所ですよ。続きです。皆さん、クイズございます。ペンテコストはどういう意味ですか？ペンテコスト。新学校出た人は答えないでください。ペンテコストは、どういう意味を持っているでしょう？ちなみに英語を知っている人はもうちょっと簡単かもしれない。ペンテコストは、50日という意味がありまして、ヘブル人たち、イスラエルの人たちが杉越の祭りを祝ってましたね。杉越、あの羊の血をドアに塗るという、その杉越祭りから50日が経ってから、それをまた祝う祭りが50節の祭りっていうんですね。それでペンテコステって言われていたんですよ。そのペンテコスト に起きた出来事がここに出てくるんですが、皆さんご存知のようにイエス・キリストが約束されたその聖霊が120人もの弟子たちの上に下ります。それが使徒の働き2章の最初のところに出てくる話です。その時に何が起きたかというと、その120人がみんな世界各国の言葉で神の国について語り始めるんです。福音を語り始めるんです。120人がですよ。皆さん、私がここにいきなり立って学んだことのないタガロ語でペラペラで説教をし始めた、皆さんどう反応しますか？びっくりしますよね。一番びっくりするの、マリンさん、あれ、タガロ語でペラペラで喋ってるよ。そういう現象がもっと大きなスケールで起きたわけですよ。120人もの人が学んだことのない言葉で説教をし始めた、語り始めた。で、ちょうどその時にイエルサレムに世界各国から集まってきた人たちがいたんですよ、エルサレムに。で、その光景を見てびっくりしました。2章の6節にその光景をどう言ってるのかというと、驚き呆れたと書いてあります。この群れの人たちがそれを聞いて驚き呆れた。これすごいことが起きてる。で、そのまあ、3000人以上いた群れに向かってですね、これはチャンスだということでペテロが説教をし始めるんです。彼らに向かって声を上げて熱い説教を語ります。で、なんとその説教を聞いて3000人が救われたというふうに書いてあります。で、奇跡のように本当に3000人以上が救われるんですけど、ほとんどの学者たちがこの箇所を見て、まあ、確かにね、ペテロね、説教がうまかったかもしれない。しかし内容を見る限りではそんな特別なことなかったって言うんです。
内容を見るとイエス様が本当にあなたたちはイエス救い主であるイエスを殺した彼はよみがえられましたというような内容で伝えるんですが、内容はそんな特別じゃない。これは聖霊の力がそこに臨んだのでこれだけの人が救われたことでしょうというふうにほとんどの人はこの箇所を見ていっています。でこの3000人以上の人たちが救われるんですが、彼らがその時点から教会生活、信仰生活を始めます。でその生活パターンが今日の箇所に出てくるんですが、それを見ながら、その彼らの信仰生活のパターンを見ながら、今日の教会と少し比べて、私たちと比べて、私たちがどう変わっていくべきなのかを今日ちょっと考えていきたいと思います。まず彼らが3000人以上の人たちがメッセージを聞いて救われました。彼らが何をどういう活動をしていたのか見てみましょう。まず第一に42節見てくださいますか。42節を見ると、そして彼らは人たちの教えを固く守り、交わりをし、パンを裂き、祈りをしていた。ここで少なくても4つのアクティビティが出てきます。4つの活動が出てきます。わかりますか。まず第一に何がありますか。どんな活動がありましたか。彼らは人たちの教えを固く守ったというふうに書いてあります。それが第一の活動です。これ固く守ったという単語なんですが、もともとこの聖書は、新約聖書が書かれたギリシャ語ではプロソカテネオという単語を使います。それは時間をかけてとどまるという意味を持っています。時間をかけてとどまる。26節見てください。26節に、そして毎日心を一つにして宮に集まり、宮に集まったというところで同じ単語を使います。プロソカテネオ、同じ単語です。それは時間をかけて彼らは宮にとどまって集まったということを意味します。その時間を費やして、まあそれに自分たちの時間を注いでいたということ。英語の表現では persisting in、 それが devoted to、 本当に devote していた、自分の献身的に時間を注いでいたという意味です。イエス様に救われてまず一番熱心にしていたことは弟子たちから学んでいたということです。一生懸命聖書を学んでいた。なので皆さん、聖書では詩編の一編ではクリスチャンのことをこう表現しています。その人は主の教えを喜びとし、昼も夜もその教えを口ずさむ。主の教えが大好きになるということです。これクリスチャンになった人の、まあ、一番一つ大きな特徴になると思いますね。日曜日の説教じゃ物足りない、もっと聞きたくなる、そういう特徴が彼らの中に現れたということです。もっと知りたい、だから昼も夜もその教えを口ずさむようになるというふうにあります。まず第一に彼らがやってたことは教えを聞いた。そして2番目に続けて交わったと書いてあります。交わった、よく単語でコイノニアって聞いたことありますよ。交わり、コイノニア、フェローシップって言うんですけども、コイノスっていうのは一般的なものを指します。common things、 一般的なことを、ごく普通なことを互いに分かち合っていたということが交わりです。コイノニア。そして次にパンを裂いた。これ間違いなく生産式のことを表しています、はい、聖書の中でパンを裂いたっていうのはイエス様が十字架につけられる前の晩に弟子たちに言ったんですね。パンを裂きながら、このパンを裂きながらあなた方も私の死を記念して、これをあなた方もやりなさいというふうに教えられたので、パンを裂いたというところがあると、まあ、食事をしたとも言えるんですが、まず第一の意味としては生産式を、イエス様の死を記念する、そういうことをやっていたことを意味しています。そして4番目に出てくるのが祈りをしていた。これは多分説明がいらないと思います。彼ら祈っていました。一緒に集まって、4つのことがここで見ることができますね。そして皆さん、46節に行きますと、46節彼らがやっていた活動を続けて出てきます。そして毎日心を一つにして宮に集まり、そして家でパンを裂き、これ家は
複数で出ています。言語では複数です。家、各家に集まって、まあ、パンを裂き、喜びと真心を持って食事を共にし、神を賛美した。でここで彼らがやっていたことをまとめますと、宮に集まった、今日の言葉で言えば、教会の建物があるのであれば、そういう集会所で集まったということです。彼らはまず第一に、そして家でも集まった。そこでも生産式を持ち、食事を共にします。で食事をどう、ただ無口で食事をするのではなくて、本当に会話が弾んでいたようです。ここを見ると喜びと真心を持って食事を共にしって書いてありますよ。皆さん最近そういう食事されたことありますよ。本当に食事をしながら誰かと話してて、本当に会話が弾まらん、本当になんか喜びがあったなって、そういう食事ってされたことありますよ最近。なんか昨日妻に聞いたら、なんか最近子供いるし落ち着かなくて、そういう食事何年もしてないねって言ったんですけど彼らを見ると喜びと真心を持って、そういう良い時間、食事の交わりをしていたというふうに言っています。その食事の後に見ると、神を賛美したというふうに47節で続きます。神を賛美し、まあこれだけの活動が教会生活の中にあったわけなんですね。少なくとも私が言ったのは7つぐらいありますけれども、実は彼らの活動を見ますと、この大きく2つの側面に分けることができます、彼らの教会生活を。まず第一に、神様との関係がそこにはあります。神様との関係、縦の関係、そして2番目には人間関係、横の関係があります。この vertical relationship と horizontal relationship 両方あるということですね。でこれがまあ教会生活だって言った時に欠かせないこの2つの側面なんですけど、皆さんもう一度見てください。神様との関係、どういう活動がありましたか。神様との関係を結ぶために言ってもらえますか。 4つありますけど、神様との関係のために神様を賛美した、そして何がありますか。まず人の教えを、聖書を固く守った、そしてパンを裂いた、3番目にパンを裂いた生産式ですね、イエス・キリストの死を覚えること、そして神様に祈った、うん、4つがあります。神様との関係です、これは、うん、神様との関係を重視する。そして人間関係の側面があるんですが、人間関係においては交わる時間があったと、交わる時間は全てを分け合っていた、そして家で集まった、2番目のアクティビティとしては家で集まった、そして食事を共にした。少なくても3つがあります、人間関係において。はい、皆さんこれ分かりますか。46節で、彼らが喜びと真心を持って食事を共にし、神を賛美しって、この順序分かりますか。ちょっとおかしくありません。だいたい礼拝とか賛美をした後に食事をするのが普通かもしれないですが、彼らが交わりを持っているうちにまた喜びが溢れてきて、神様を賛美するようになったというふうに見られるんですね。というのはこの箇所を見ると、神様との関係と人間関係の間に線を引いてないんですよ。わかりますか。線引かれてないんですよ。これは神様との関係を結ぶためのやることであって、こっちは人間関係を結ぶときにやることって線を引いてないんですね。というのはこれ同時にシンクロナイズされてるということなんですよ。互いの交わりがあまりにも良かったので神様を賛美するようになった、そして神の愛を受け、その御言葉を学んでいるうちに互いに愛をシェアするようになったということです。その互いにシナジー効果が現れているのが分かります。で皆さん、これが本当に聖霊が望んだ教会の群れであって、一番熱く燃えて成長していた初代教会の姿ではありません。まあ教会の本来の姿だと言ってもおかしくないと思います。教会の本来の姿がこうであったと。だから私が、まあ、小さい時、牧師家庭で生まれました。僕は生まれたらすでに開拓牧師でした、僕のお父さんは。はい、開拓教会、僕が生まれる前に多分、僕の姉ちゃんと3人で教会を開拓したと思うんですけど、韓国ソウルで常に教会生活をしながら、教会で学んだことは何を一番大事に学んだかというと、
礼拝が本当に重要だということを学びました。僕はちっちゃい頃から何があっても礼拝は守るべきだというふうに学んだんですね。で、いまだにそのまあ神学としては礼拝が重要だってことは同意します、分かってます。しかし私の中にどんな誤解が生じたかというと、ああ教会生活で礼拝がそれだけ重要だったら礼拝に出てれば教会生活のまるで 90% 以上はもう全て満たしたような誤解を私のうちに持っていたんですね。実はで、私大学に行った時、親から離れて大学に行った時に、大学って試験あるじゃないですか。試験の時にすごく忙しくなるんです。ペーパーを書いたり論文を書いたり、非常に忙しい時期になってくると教会生活もすごく大変になる。なのでどういう考え方を持つかというと、あでも少なくても礼拝は行こうと。で、礼拝を行ってきて、まあ、勉強するとなんか自分本当になんていうのかな、自分が立派に思えるような、そういうなんか勘違いをするわけなんですね。なぜかというと礼拝が教会生活の一番重要な部分だから、それだけ満たしていればいいんだという誤解を私のうちに持っていたんです、実は。はい。で、2004年ぐらいに大学を終えて進学校に行って、この今日私たちが読んだ箇所をもう一度勉強する機会がありました、僕は。で、教会の本来の姿として勉強したんですね。したらここを見る限りでは、教会生活において礼拝はまあ重要なんだけれども、礼拝だけがメインではないことに気づいたんです。皆さん、私たち先入観いっぱいありますよね。僕のちっちゃいからの先入観は礼拝大事だから、礼拝が教会生活の 90% を占めていました。しかしそういう先入観を捨てるようになったんです。僕は礼拝もあるんだけども、それだけがメインではない、その喜びと恵みを分かち合う仲間も非常に重要なんだということに気づかされたんですよ。で、皆さん、聖書を見ますと、聖書全体を見ますと、それをすごく強調しています。礼拝も重要なんだけども、人間関係も非常に重要なんですよというふうに言っています。皆さん、今日の箇所をもうちょっとクローズアップしてみますと、彼らがどれだけ親密に関わっていたかが分かるんですよ。皆さん、44節見ていただけますか。44節、44節、45節見ると彼らがどれだけ親密に関わっていたか。信者となった者たちは皆一緒にいて、これ想像してください、3000人以上の人たちですよ。彼らは一緒にいて一切のものを共有していた。一切のものとは全てのものです。45節、そして資産や持ち物を売ってはそれぞれの必要に応じて皆に分配していた。これ皆さん想像できますかね。ここ、まあ、私たち十数名、10人ぐらいいますけれども、私の資産全て売って一緒に分け合う、分かち合う、どうですか。3000人以上の人がそういうことをしていた。なのでこの使徒の働きの著者は4章の34節を見るとこう言うんですよ。彼らの中には一人も乏しいものがなかった。全ての人が物をシェアしていたので、彼らの中で乏しい人は誰一人いなかったというふうに言っています。で、聖書を見るとクリスチャンになって現れる代表的な印は物惜しみのない寛大さだと思います。このラディカルジェネロシティ、本当に寛大になるということです。寛大というのは日本語の辞典で探してみると、心が広く思いやりがあるという意味を持っています。旧約聖書から教えとしては、隣人を愛しなさい、特にヤモメとか親のない孤児たちをケアしなさいという教えが旧約聖書からあるんですね。その教えは新約聖書も変わらないんですが、新約聖書になってはそれ以上のものがあります。もっと自分を愛するように隣人を愛しなさいというふうに教えてくれるんですね。で、4世紀になった頃にキリスト教が盛んになった時に、ローマ帝国の皇帝のウルビウスがキリスト教についてこう言ったんだそうです。キリスト教の成功の秘訣は彼らの寛大さになる。この寛大、心が広く人々を受け入れてもてなすというのが
キリストの文化で、キリスト教の文化の聖書の教えであったということがわかります。皆さん、今日の47節を見るとこういう内容があります。47節、神を賛美し、すべての民に好意を持たれた。このすべての民に好意を持たれたというのは、英語の聖書では Having favor with all the people、 これはクリスチャンたちがすべての民、すべての国籍を持つ民族、民族を超えてすべての民に好意を持って寛大な行いをしていたということを言い表しています。意味わかりますね。クリスチャン同士だけではなくて、それ教会以外の人たちにも寛大に扱っていたということがわかります。皆さん、1年前に中央アフリカ共和国に行って、隣の国で内戦があったんですね。で、800人ぐらい あのイスラム教徒たちが逃れてきました。で、行くところがなかったんだけれども、中央アフリカ共和国にある教会が彼らを受け入れたそうです。教会がその800人のイスラム信徒たちを受け入れて、キャンプをさせて、また食料を与えていたんだそうです。皆さん、よくキリスト教ってその教えにおいてはすごい排他的だっていう教えがありますね。すごくエクスクルーシブだ、キリスト教は。しかし、キリスト教の本来の姿を見ますと、その本質を見ますと、すべての民に好意を持ってもてなすのがキリスト教の本来の姿であります。それが、教会の内側から発揮されたというふうに聖書は教えています。で、ちょっとまとめますと、初代教会の姿をまとめていきますと、彼らは神様を礼拝し賛美するグループであった。そして互いを自分のように愛し合っていたグループでありました。そしてその寛大さは世の中の人々にも証となっていった。これが、聖霊に満たされた教会の姿であったということが分かります。で、初代教会の人たちを見ますと、間違いなく、ユダヤ人たちが主になっていたかもしれません。しかし、人種の違う、国籍の違う人たちも集まっていたことが分かります。この50節には、世界各国から集まった人たちが集まって、彼らが救われたわけですからね。3000人以上の人たちが、そういった違う人々が46節毎日のように集まっていた。47節毎日神様が新しい人が救われるようにされたというふうに書いてあります。私たち品川で新しい教会を始まることになりますけれども、私たちが掴むべき、教会の本質は何でしょうか。今日の箇所を読みながら、私たちが掴むべき教会の本質は何でしょうか。神様の御言葉を学びながら、神様について夢中になること、互いに、夢中になること。これ反対に言えば、こういうふうに言うことができます。反対の言葉で言えば、神に救われた人として教会は、まず神に無関心にならないことが重要です。そして互いに無関心にならないことです。互いに無関心にならないこと。私たちはどの時代よりも自己中心的な時代に生きているんだと思います。私もそう感じています。マンションに住んでいながら、隣に誰が住んでいるのか、あまり関心のない時代に生きています。気づきますか、そういうことに。あまり関心がない。ここに引っ越してきてびっくりしたのは、あまり挨拶をしないことなんですね。びっくりしました。そのアメリカの部下に慣れている人は、ちっちゃいコミュニティだと大体会うと挨拶するんですけど、あまり挨拶しない、あまり関心がないのかなというふうに見取れるんですが、本当に隣で老人が孤独、一人で孤独死を迎えていたとしても、あまり関心がないのがこの世の中であります。今の時代がそういうのを表しているんだと思います。教会に来ていても、自分の生活に精一杯で、他の人をケアすることができない、本当に関心を持つことができない、そういったところもあるかもしれません。しかし、今日の聖書、私たちが見る教会の本来の姿を見ると、この2000年前にあった初代教会が、この東京に
現れるのであればどんな感じになるでしょう。これだけ神様を愛していた人たち、これだけ互いに関心を持った人たちがこの今日の東京に現れるのであればどんな感じになるでしょうか。まあ、私たちは、まあ、3000人 いませんし、全てを真似することはできないと思います。私たちの資産を全て売り尽くして分け合う必要もないかもしれません。質問は本当に本当に私たちがする質問は、その少しの気持ち、互いに対する少しの気持ち、関心が私たちのうちにあるかどうかということです。初代教会の人たちは互いに集まると聖餐式を持ちました。イエスの体を裂いて、パンを裂いてイエスの死を記念していたんですね。これはイエス・キリストが私の体が裂かれるほどに私はあなたを愛したということですよ。私の体が十字架の上で裂かれるほどに私はあなたに関心があったということです。彼らはそれを記念してやったんです。毎回会った時にイエス・キリストが私たちをこれだけ愛してくださいました。この福音というのはイエス・キリストが私たちをそれほど貴重な存在として扱ってくださった。それだけではない、あなたの隣に座っているこの兄弟姉妹のためにも私の体が十字架の上で裂かれたという意味です。自然に彼らは福音を通してイエス様が私を愛してくださった、しかし私の隣にいるこの兄弟も同じように愛してくださったことに気づいたんです。なのでその愛を分かち合っていたわけがありますよ。聖書がヨハネ13章、イエス様はこうおっしゃいました。あなた方が互いに愛するときに、この世の中があなた方が私の弟子だということを気づくでしょうというふうにイエス様が教えられました。最後に適応のポイントとしては、今日覚えていくべきことは、本当に神様に関心を持つ私たち教会の群れ、そして何よりも互いに関心を持つことを重要視していきたいと思います。私たち教会の始まりなの